るっていうこともこれは簿記になってきます。簿記っていうものを単に相互に記入することっていうふうに定義づけたらノートに書くっていうことも簿記になりますね。でもノートは今度例えば簿記だと思います？思いませんね。家計簿なかなか知らない人いますんで15分でいきますんで申し訳ないですけど、家計簿はどうですか？家計簿は簿記だと思います？ね、簿記だと思います？思います。ただここに違いがなかったらですね、思うっていう根拠が何が違います？ノートと家計簿ありますか？例えば家計簿っていうのはノートにお金の出入りを書いてるだけでしょ。買い方書き方もあるやつもあるけれども出入りがある、ね、ノートと家計簿、近藤さんが言ったように買い方書き方っていうものはありますけれども、ここにはお金の出入りがあるかないかわかります？お金の出入りがあるかないかが記載されているか記載されていないかっていうのが違うわけです。それでノートっていうのはお金の出し入れを書いてませんので、家計簿っていうのはお母さんが好き勝手に自分の家のお金の出入りを書いてますね。書いてますね。ではもうちょっと話してみますね。もうちょっと突っ込んで話してみる時間がないからもうします。次にもっと個人